はい、どうもグラシャです。テイルズじゃねえや。これテイルズじゃねえや。どうもグラシャです。ポケモンコロシアム、続けてと言っても何日か空いたな。やっていきたいと思います。確かね、前回コロシアムで優勝して、ここのアジト入りまして、で、一人倒したってところまでやったんだと思います。のでね、今回はこのアジトをぶっ潰しにかかろうと思います。ここはまだ開けられないんだよ。で、手持ちがね、前回、前々回とムーマがちょっと大活躍しすぎたんで、今回ちょっと他のポケモンにも頑張ってもらいたいというところで、モココ、登板していただきましょう。体力回復してからくればよかったな。残念でした。ここのエレベーターは立ち入り禁止。チェイサーのモニが勝負を仕掛けてきた。オマゾーとナックラー。マゾーとナックラモココダメじゃんモココお前出てくるなりそりゃねえわ。アリゲイツクに交代。エフィちょっと念力でナックラを。いけアリゲイツ。いやー、いいダメージ。嗅ぎ分ける。出たな、いつものほとんどガバムーブ。砂かけ、鬱陶しいことをする。波乗りって全体技だよね。波乗り全体技だよね。全体技だと思ってるけど、そのあたりどうなんでしょう。ちょっと念力。エイフィーまでやっちゃったらもう波乗りを封印する勢いだけど。波乗り入ったバーン。急所。はい、抜群。あれ波乗りって敵だけだっけ。もうわかんねえ。なんてこと。あろもうじゃあアリゲイツ全然前線張ってけるな。何が何でもこのエレベーター立ち入り禁止だと。自販機壊れてんのかい。でサイコソーダをくれ。鍵がかかっている。ボルグファイルじゃダメだろさすがに。もうじゃあまあアリゲイツの波乗りもバンバン使っていける感じで、ちょっとここを使いたいんだけど、あんたらこんなところ何してんだよ。知らんが、ここをぶっ潰しに来たんだ。ローラーボーイのデクレ。ツバメと方法。あ、今度はモココ活躍できそうだね。ここはあれか、ダークポケモンそんないない感じか。それだったらもうね、割とスタタンスタタンと攻略していけるかなと思うんだけど。そこの回復装置使わせてくれよ。ありがたい。へい、どんどんやっていくぞ。俺様のポケモンたちが暴れたがってるぜ。バンダナで野郎のリストが勝負を仕掛けた。バンダナなのリスト。キバニアとヨーギラス。はえー、ここがそろそろなんかもう一個技解放されそう。綿胞子か、厳しいな。
てか、キバニアって悪タイプだよな。念力効かねえじゃん。よいしょ。なあ、全身急所幕の下とはわけが違うんだ。おどどっち、どっちか、タイプ的に強いよな。ロークラッシュ、いいね。あ、それから念力急所いいぞ、エフィ。まあ降りたら回復施設あるからね。もっと暴れたい。こいつ暴れるくんだな暴れるくんって俺あんまりテレビで見たことがあるわけじゃないから、暴れるくんがどんぐらい暴れるくんなのか俺知らないけどさ。あ、筋肉ムキムキマッチマンが見えるところでいい。ターゲットロックオン。クライシスハート、ハンターのショスタ、鉄砲をとコイル。あの、なんかもう電撃波でもいいから、モココに電気技が欲しい。むしろ電撃波が欲しい。はい、コイルにダークラッシュで念力。エマージェンシー。はーい。ディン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 。あー、なんかいっぱいいるな、トレーナー。ちょっともここもここ交代しとくか。ヨルノズクをね、ちょっとヨルノズクの絆パワーを上げていきたい。違う、ダークパワーを下げていきたい。バンダナヤルのモルツ、キャモメとウパーか。キャモメとウパーかまあモココまだ覚えてないからいいんだけどさ、ヨルノズクがね、後々っつってもこの先のボスに対応できると思ってるから。昔ね、昔読んだ漫画かなんかだとね、ルンパッパかなんかがいた気がするんで。あー、夜のずく、いいよ。どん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 ハイパーしていこう。どんどん呼びかけていこう。夜のずく強化月間で今回行くからな。呼びかけー、へい夜のずく。オッケー、はい、念力、はい、急所。急所率高いな、さすがだな。うわー、オイラのポケモンちゃんが。いいよ。これはスーパーボール、あー、ありがて。スーパーボールありがて。これ実は漫画本じゃない、緑のカバーだから、なんだろうね。ハンターハンターかな。さあ、筋肉もりもりマッチマン。飛んで火にいる夏の虫ポケモン。俺はこのポケモンで行く。なんだってんだ。ラクライトビリリ玉。
ダークポケモンがね、いないと早送りするかしないかの瀬戸際になりがちだからね、今頑張ってやってるよ。催眠術、催眠術はね、命中率がね、あんまり信用ならない。手話物理技、まあ見るからにね、つわものどもが夢の後。ちょっと一回戻るよ、一回回復してくるよ。はい、ザッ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 、ドゥドゥドゥ、バラバリバリ行くよ、ジャンジャンバリバリ。ライダーのヒップが勝負を仕掛けてきた。堂々とレリバ、レリバか。夜のずくとエーフィー変わらない。そろそろね、あのエーフィーの相方も活躍しないとレベル差がちょっとひどいなと思う。はい、念力、はい、チルッと。ダークダッシュを使いなさい。あ、全然通らない。連続パンチ。おお、3カメ、4カメ、5カメ、あー実質 A カメと2カメの連続。はい、念力、はい、ダークラッシュ、タラタタンタンタタラタタタタラタタンタラタン、連続パンチ。1カメ、2カメ、1カメ、2カメ、1カメ、すげえなお前10連続パンチじゃないかお前。レリバー、なんかそういう特性かなんかあったよ。あー、夜のずくハイパー、はい、ハイパーやぞ。はい、夜のずく、技を解放するんだ。もう一個先か、技は。はい、ダッダン、はい、ヒップに勝った。今ダークポケモンがいないから負けたんだよ。お前、ダークポケモンがいたら俺に取られてたぞ。ちょっとエーフィーをブラッキーと交代しよう。たまにはね、たまにはつうか、エーフィーとブラッキーはもうずっとスタメンだから、クリアするまでスタメンだって言い張るから。ハンターのビット、玉ざらしと雪わらし、可愛らしいところ来るじゃないか。
超える風とか来たら嫌だな。ダークラッシュ。あ、うわうわマジでマジで言っとるお前、マジで言っとるお前。モココとモココとヌーマヌーマでチェンジモココにならないって言ってたパート2ぐらいの俺ブラッキーレベルアップ。あ、HP、 あーやっぱ、あー、うん、うん、攻撃の値低いもんな。特防が高いんだ。なんてこったい。はい、そんなわけで、あれね、動画的な話になっちゃうけど、エイフィ火力高いから割と戦闘ポケモン殺し合うの割にサクサク進むけど、ブラッキー火力がちょっと残念な感じになりつつあるからちょっと時間かかるね。まあ致し方ないと言えば致し方ないが、元気のかけら使うことあるかな。はい、こんなオンボロビルの中でもあたいのポケモンたちは美しく舞えるよ。そんなオンボロビルの廊下で戦えるのかい。ハンターのユロタッツーと謎の草、タッツー謎謎夜のつく。え、ブラッキー、まあブラッキーはね防御型みたいなところあると思うから、ブラッキーあんまりあの手持ち入れて本家ポケモンやったことないからわかんないけど、エイフィーはよく連れてました。ブラッキーいいね。サンドだんだん見慣れたメンツになってきてるよ。花びらの舞だと強いやつやばいぞこいつ、2、3回舞ってくるぞあいつ、やべえぞ。あー、ビョルノズクハイパー噛みつく攻撃でひるましてやれ。おお、やっ剣の前はやべえだろお前。舞うな舞うな、お前ら舞っ、あ、舞うっつってたもんなさっきトレーナーユロー、舞いまくりじゃねえか、やべえな。ブラッキーの舞はまだ、ブラッキーが花びらをうまい、まいまいまい、ああ、オッケー、謎の草放置でいいです。違う違う違う、ちょっと呼びかけないと。じゃあ、サンド止めないとまずいな。はい、夜のずく。3つ目の技を解放、いや、2つ目の技を解放だ。噛みつく攻撃。
あ、引っかくか。待ってからの引っかく。痛いね。はい、謎ロクサーピ寄っている。あ、待ってくるね。いいね。強いね。よいしょー。おー、リフレクター。マジか、夜のつく。ここがお前翼で撃つとか飛行の攻撃じゃなかったらもうお前リストラだぞ。お前気をつけろ。ダークラッシュ。まだ混乱してるよな。混乱したままだよな。よしよしよし。あ、待ってくるね。まうね。やばい、ブラッキー。そうするブラッキーやばい。リフレクターとかばっかり一発で入るか。いや、そういうことやるなら変えた方がいいよ。んー、じゃあ、A、A、B、いや、ボコボコボコさんで、ね、技を解放したいからなってもちょっと表に出してみよう。ねえ、マウゾ、マウゾ、マウゾ、はい、今一つ、はい、混乱。夜の月くん、ダークラッシュでね、モココがね、解放されたと思うんで、その技は何だろう、10万ボルトか電撃破か。電気ショック、かわいらしい。ダークショックか、こら。マジか、電気ショックか。いや、悪くはないけど、でも悪いよ。もう一段階軽くなるわけが欲しかったね、この辺は。まだこれ見せたい場合で見てるなったら、それだけでも。いや、あのムーマがねシャドーボール覚えて、アリゲイツが波乗り覚えて、幕の下ですらクロスチョップ覚えたのに、モココお前。まあモココはね、電流になるかもしれない未来があるから。お、なんか強そうな人。なんでわざわざやられるためにこんなとこまで来るのかね。肉体派のホップ、女性の方ですね。女性の方ですか。あ、サボネアとメノクラゲ、そしたらヨルノズクとブラッキー。タイプ相性的にはまあどっこいどっこいだ。結局秘密の力が分かってないんだよな。場所によってあ追加効果が違うのか。タイプアノーマルで一致なのかな。まあいっか。あ、妖怪人、あ、バチエジ溶けてしまう。あ、両方分からない妖怪人。やられちゃったじゃない。肉体派。おお、外に出た。でからこん中がボスだな。じゃあここまでやって。侵入者を捕まえるとこ、お前たちもその建物の中に手伝いに行くがいい。侵入者誰だろうね。ちょっと次に回そうか。おい、じゃあコンパートはこのビルの中のトレーナーたちを全員ボッコボコにするってことをやりました。次でね、あの屋上のワンルーム、イベントでミラーボがいた部屋だね、あそこに行くところからやりたいと思います。で、手持ちのポケモンは
まあ気分によって変えるとは思いますが、エフィブラッキーは固定です。その他4体はまあもしかしたらコメントとかで変わるかもしれません。そんな感じで、それではご視聴ありがとうございました。